僕が辛い、きつい、なんとかしたいって思ってること、それが漢字ドリル。ドリルって反復学習っていう意味なんです。でもそもそも今の時代、音声入力とか自動変換があるし、書くことよりも入力することの方が圧倒的に多くなる。これ今の時代に合ってない。僕は漢字ドリルを再開発します。真ん中に学びたい漢字を入れて、その上に意味、下に部首と画数、右側縦一列に音読み熟語、このその例文で、左側縦一列に訓読み言葉、その例文。人は空いてるマスは埋めたくなるので、あの好きなように埋めていくワクワクが味わえます。ドリルからミッションへ。僕の目的は漢密を商品化し、学びのソーシャルイノベーションを起こすことです。僕感動しました。僕今まで何千ものビジネスピッチ見てきましたけど、もう圧倒的ナンバーワンです。人を感動させられるのもう俺通したいと思わせるような能力って、そっちの方が僕大事だと思ってるから。スライドのギミックが素晴らしい、うん、スライド発注したいもん。